おはよう、みほちゃん。まだ起きてんの？まだ起きてんの？すごいね。すげえな。まだ起きてんの？すげえな、体力が。寝れないの。今日休みだ。あ、そうなんだ。いいね。休みいいね。20名さんいらっしゃい。肺が痛えよ。全然良くなんねえわ。全然良くなんねえ。
誰も来ない。放送？まあ、朝方だからね。しょうがないでしょ。こんなもんでしょ。こんなもんだと思うよ。まったりやろう、まったり。朝だから。暇だね。潜ってる。いやいやいや、もうこんなもんでしょ。だいたい20人に1人ぐらいだよ。コメント打つのは。こんなもん、こんなもん。だいたいロム線の方が割合多いから。こんなもんですよ。来年30分くらいやってたら来るよ。朝7時から配信見てる人も少ないからね。おはよう。来た来た。みさきちゃんまたつい。おはよう。おはー。おはよう。本当女の子多くなったよな、俺の放送。朝ごはんの支度、いいね。今日の朝ごはんは何かな？本当主婦に愛されてるよね。なんか、あれかな、男子妻たちを引き寄せる何かを持ってるのかな？男子妻系配信者だからね。寒いな今日。ああ朝からすごいの食うな。朝から甘いな。俺朝ごはんでフレンチトースト出てきたらブチ切れるかもしんねえな。うわー食える。朝ごはんな、食べたい人だからな。朝ごはん何がいいんだろう。朝からフレンチトースト別に食えなくもないけど、学生とかだったらブチ切れてたかもしんないわ。千代いらっしゃい、ワドツ。なかなかだな。
娘のために。女の子は嬉しいのかな、やっぱり。おはよう。おはよう。寒いな今日。ふわっちも人増えないよな。配信者伸び悩んでるよな。なんでこんな増えないんだろう。こんないいサイト、もっと増えてもおかしくないよね。ふわっちってダメな要素なくねえか。なんでみんなキャスやるんだろう。なんでみんなキャスやんの。ぶっちゃけた話、ふわっちの方が良くない？稼げんのにな。バカだよな。キャスやってるやつ意味がわかんないもん。なんか変なプライドあるんだろうね。だってさ、ぶっちゃけた話でキャスでアイテムみんな課金してるわけじゃん。それが半分入りますよってだけじゃん。別に入らない人は入らないんだから。冒険したくないんだろうね。ああ、それ正解だわ。それ正解。千代が言ったのが多分正解。要は、一回作った実績壊すのが怖いんだよ。うん。それはそうだわ。いや、若い子相手にしてても金になんないじゃん。ぶっちゃけ。ガキども相手にしてても。潰れるとか言ってる？あのね、ふわっちが潰れることないから。どんだけ儲かってると思ってんの？だって、俺の、予想多分月5、600万稼いでるよ。ふわっちの運営。で、その、まだベンチャー1年目でしょ？潰すなんてありえないね。潰れる兆しがあるんだったらもっと手前の段階で兆しがある。なんか、配信者に対する割合が減ったりとか、変な手こ入れが始まるんだよ。潰れる前段階って。潰れるとは思えない。めちゃめちゃうまくいってると思うよ。めちゃめちゃうまくいってる。運営にメールが来るのよ、運営から。で、来年 YouTube に広告打ちます。広告主募集してます、みたいな。広告打たないじゃん。広告増やすって言ってんだから。儲かってるに決まってるじゃん。だから、そういうデマとかにね、騙される奴がいるんだよね。未だにいるもん、なんか、ふわっち来年潰れるんですか？みたいな。潰れねえよ。あるよね、うん。潰れるわけがない。セキシンゴにチャンネル登録してて放送しないから、ふわっちの放送で。え？セキシンゴにチャンネル登録してて放送しないから、ふわっちの放送で。うん。セキシンゴも結局ニコ生戻ったもんね。やらなくなったよね。みんな古巣に帰っていく。冒険しない。まあ俺としてはやりやすいけどね。おかげでね、ふわっちの和道みたいになってきたでしょ。和道と言ったらふわっちみたいのさ、ぶっちゃけ独壇場じゃん。言い方変だけど。他のさ、金梅さんとかさ、キャスとかメインにしてるところあるけど、金返せ金返せ。あ、それはまあクレーム打っていいと思うよ。金返せは言っていいと思うよ。だってほら、ニコ生の嫌なところって先に金を払わないといけないじゃん。金払わないと見れないっていう仕組みだから、普通さ、見てよかったら金払うっていう発想じゃない？逆なんだよね。ふわっちはそれ安心だよね。面白かったら金出すよっていう。面白くなかったら金出さないよっていう。すげえシビアだよ。悪いけど。すごいシビアですよ。面白いことやんないと誰もアイテム
なんかくれないもん。ワドパーカーもっと売れると思ったけど、売れないね、なかなかね。ワドパーカーもっと売れると思ってたんだけどな。読み間違えたな。もっと売れると思ってた。もっと売れると思ってた、俺は。意外とそんなに売れなかった。10枚ぐらい履けるんじゃないかなと思ったけど、意外と世間は冷たかった。世間は厳しかったよ。そんなうまくいかない。なんだよ。おかしいな。おばさんは字が小さい方がいい。聞いてなかった。まあ、聞かないよ。なんでやんな、生主やってると思ってんだよ。聞くわけないじゃん。聞かない聞かない、そんなんじゃ。へでもない。彼からしたら。へでもない。早く治んねえかな。クソだるいわ。クソだるい。ずっと起きてるね。今寝たらアウトだよ。今寝たらアウト。今日は起きてるよ。でもさっきキャスの石川紀之のあのフォロワー数見てビビったね。9万フォロワーとか書いてあって、嘘だろうとか思って。フォロワー数9万人とか頭おかしいなと思って。やばいね、やっぱすごいね、石川紀之ね。ミズニャンで66000、すごいわ。石川紀之93264人。はあ、無理しない無理しない、無理はしないっすよ。すげえよな、化け物だわ。今日から仕事始めるの。うん、二日休んだからね。風邪ひいて。まあ、まだ咳残ってるけど、一応熱は下がったから。昨日まで微熱あったから。インフルエンザだったらもう絶対休まなきゃと思ったんだけど、一週間ぐらい。インフルエンザではないっぽいんだよね。高熱が出てないからさ。
はい、ワード2。ひでぴょんいらっしゃい。おはよう。みなちゃん、ワード2。おはよう。おはよう。寒いな、今日。大っ嫌い。寒いの本当苦手。風ね、大丈夫じゃないんですよ。それが大丈夫じゃないんですよ。もう喉痛いし、頭痛いし、最悪ですね。熱がないだけまだよくて、多分ね、薬が効いて解熱してるだけだと思うんだけど、熱はとりあえず引いた。頭痛いよ。キャスっていつぐらいからこんなブレイクしたの？キャスって何年目？ツイキャスって。キャスってまだ最近だよね。4年ぐらい経つ？もう。ツイキャスっていつからやってんだろう。2009年だから。え、7年もやってる？あ、そう。7年もやってるんだ。あ、そう。いつぐらいからブレイクした？熱出た方が俺もいいと思ってる。汗かいてね。ブワーって熱出て一瞬で終わるっていう。一晩で。熱出ない、じわじわやられてっかんで。咳が辛い、ほんとに。キャスってもうそんな古いサイトなんだ。でもキャスが伸びたのってここ数年だよね、本当に。俺はふわっちで正解だと思ってるから、ふわっちに投資しますよ。ふわっちにかけてるから。キャスよりも伸びるサイトになるってかけてるから俺。マジ。ちいさん、おはよう。頑張って盛り上げようね。俺らでふわっちでかくしようぜ。
おお、つかさいらっしゃい、和子。おはよう。この前のんたんのカットしているところ見ました。フランスの映画みたいだったアメリみたいなそんなおしゃれなもんでもねえけどな。楽しいよね。でもああいう小さな幸せだよね。そんなおしゃれなもんでもねえけどさ、うん、俺好みにカットしたよ、うん、彼女は黒髪もショートカットも嫌だっつってたんだけど、俺好みになってくれたよ、うん、辛いよ。できることならこの咳だけはどうにかしたいね。肺が苦しいもん。咳つらい。そうそう。でも呼吸が苦しいのは辛いよね。空気を吸ってる感じがしない。痰が出るし、もともとねこんななりしてるけど、すーげー病弱だったんだ俺、子供の頃から病弱で病弱でさ、DNA でビッグ右腕クライン獲得へ 3A なんだこれ。でも和道さん器用すぎたね。息子が美容師なんだけどセンスあるって褒めてた。マジで器用貧乏だから俺、何でもね、何でもできるの、何でもできるけど何にもできないの。これは昔から、昔からですよ。何でも見たら覚えちゃうの。料理とかも作れちゃうんだよ見たら。仕事もパッパ覚えちゃうの。うん、いや、もうぐっすり、二日間ぐらいずっと寝てたから、もう、配信しないともう寝れねえわ、と思って配信回して、で、体力戻ってきたから、今日会社行こうと思って。それで、まあ今寝たらもうアウトだから、ずっと起きてる。だから今日はね、一晩中っていうか、夜中起きて、そっからずっと配信やってるけど。
そっからまあ会社に行ったらなんとかなるから。今寝たらアウト。無理しない。でもよかったよ。今日だけで1万7千円ぐらい稼げたからね。ありがたい。やってみるもんだなと思うよ。枠開かなかったら絶対稼げなかったからね。でもちょっと今月ハードル高すぎたな。25万に設定したから。25万稼ぐのはちょっと遠いな。あと何日？あと10日か。あと10日で13万はきついよ。クリスマスボーナスがあるかどうかだよね。クリスマスボーナスと年末ボーナスがあるかどうかだよね。あと月頭のお年玉期待していいっすか。月頭のお年玉入るかな ?31 歳のおっさんに。ちょっと期待しちゃってるね。風良くなったよ。あ、まあ、だいぶ良くなったね。まだ辛いけど。ももさんいらっしゃい。ハートありがとう。ありがとうございます。なんでふわっちまだ伸びねえんだろうな。一回本社の人と話してみたいな。会社に遊びに行っていいですかって聞いてみようか。ふわっちのファンで、大好きで、経営者の人と話してみたいですけどって。DM 送ってみる ?URL 送られてもな。DNA。DNA ってなんかわかんないわ。全然わかんない。なんて読むんだこれ。さきさんって読むのかな。さきさんいらっしゃい。いらっしゃい。その本社の人に会って、ちょっと話聞いてみたいけど、本社とか公開してんのかな?してないだろうな、多分な。一回ね、会社に遊びに行きたいんだよね。無理かな、やっぱ。ダメ元でちょっと聞いてみたいよね。経営者に会ってみたいっつってさ。ダメって言われるかな?ダメって言われっかな?まあ多分ダメだろうな、ダメ元で聞いてみよう。運営にすり寄ってみよう。運営に。はい、またつおはよう。ゆらちゃんいらっしゃい。おはよう、エミちゃん。おはよDM ダメ元で送ってみる。ダメ元で送ってみる。ワード2なかなか風治んないね。治んないんだよ、さくらこちゃん。キャスで支援金振り込むのって抵抗あるのは私だけ?あー、どうなんだろうな。俺、だから、リスナーをほとんどやったことないからな。やっぱ、でも、ニコ生で言われたのは、現金振り込むのは抵抗あるって言われたよ。なんか、課金方法とか、正規のルートがあったら、支援したいけど、すいません、すいません、すいません、ほんとすいません。これは僕のミスです。申し訳ない。朝から。携帯壊れた?大丈夫?ごめん、今のはミス、音。やっぱ抵抗あるんじゃないの?現金振り込みは。会社一回経由すると安心感あるじゃん。あるでしょ?やっぱ。だから、みんなグッズ売ったりとかしてるんだろうし。まあ日本人はね、ビジネス感覚が薄いっていうか、社会主義の国だからね。
資本主義に疎いんだよ。本当はさ、現金のやり取りして何が悪いんだっていう話じゃん。好きな子にさ、ネットで知り合った好きな子に現金振り込むの別にいいわけだ。だから会社側がそういうサービスを用意するっていうのはいいことだと思うよ。だから抵抗なくさ、いや別に私アイテム買って自分で消化してるだけだからっていう言い訳が欲しいわけだ。本当は直接支援した方がいいっていうか、利率はいいわけじゃん。だけど、いやアイテム使ってるだけですっていう。なんか配信者、囲ってる配信者が事件を起こした時とかさ、言い訳できるわけだ。知らんつって。だからノエルの事件が大きかったんだろうな。逮捕されてさ、なんか出頭までさせられたから。間にワンクッション入れたいっていうのはあるだろうね。あとほら、振り込みだってさ、住所と名前じゃなくて名前バレるじゃん、本名が。やっぱ嫌でしょ。匿名で振り込みたいでしょ。楽天銀行使えば匿名だけど。昨日ステッカーとか買った会社からメルマが来て、ファンクラブ作れるよって感じの。え？嘘？ステッカーとか買った会社？はいはいはい。ファンクラブ作れる。ファンクラブ？何それ？俺の方来てねえぞ。DM 来た？マジだ。ファンクラブ？面白いサービスだね。内容によるかな？ファンクラブね。ちょっと見てみるわ。すずり。すずり。俺には商品が売れたしか書いてないな。商品売れましたよっていうのしか来てない。商品売れましたしか来てないな。なんだろう、ファンクラブって。なんだろう。ファンクラブ？俺には来てねえわ。なんだろう。ファンクラブ作るとなんかあんのかな。いいよ、ファンクラブやるとしたら自分のサイトでやるよ。ファンクラブは自分のサイトでやるよ。トイレ近いな。でもあれだよね、風邪ひいてるとき水分まんまんとっておしっこした方がいいんだよね、本当はね。おしっこしないと。さっきからトイレばっかり。キャンプファイヤーファンクラブ。キャンプファイヤーは別のサイトだぞ。キャンプファイヤーってあのクラウドファンディングのサイトだから、クラウドファンディングっていうのは企画を出すの。例えば旅配信したいとか、こういう技術を持っててこういう商品を世の中に出したいって言って、でインターネット上でお金を集めるので、企画成立したら100万とか1000万とかボンって振り込まれるのがキャンプファイヤーっていうサイト。キャンプファイヤーって運営 GMO だったかな。ちょっと待ってね。キャンプファイヤー、キャンプファイヤーっていうサイトがあって、そこがあのクラウドファンディングの大手なんだけど、ちょっと待って、キャンプファイヤーはね、どこだろうサイト。運営サイト見てみるよ。運営サイト。キャンプファイヤーはキャンプファイヤーだね。会社情報。キャンプファイヤーっていう会社だね。このサイト面白いよね。ニューロティカやってるんだ。
すげえ。すげえわ。面白いな。会社がいい。え、家入りカズマなの？うわ、初めて知った。キャンプファイヤーって家入りカズマなんだ。へえ。さすがだね。家入りカズマって、ほら、都知事選かなんか出たやつだよ。あ、そうなんだ。キャンプファイヤーって家入りカズマが作ってんだ。うわ、びっくりしたわ、今。ビビらない？あ、家入りって、こういうことやってたんだね、ほら。インターネットっていうのを作って、騒がせてたけど、代表取締役、家入カズマになってたわ。あ、GMO じゃん。え、GMO 作ったのって家入カズマなの？あ、グループ会社。へえ、すげえな、優秀だな。だから、すずりも家入カズマの派系の会社なんだ。でももう、確か、手放してるよな。優秀だわ、こりゃ。ホリエモンとかから出資受けてんだけどね。あ、こんな優秀なんだ。すげえな。あ、作れる。うん、だけど、キャンプファイヤーはちょっと違うかなと思ってて。なんか、企画を守らないといけないから、やっぱり。そんな約束守れるほど、約束守れるんだったら配信なんかやってねえじゃん。ああ、ありがとう。ちょっと衝撃だったわ。いやー、イノベーション起こしてるね。うん。ああ、すごいね。優秀だよね。かっこいいよ。うん、家入カズマって GMO を作ってたんだ。すげえでかい会社だよ。なんか、超でかい会社作ったっていうのは聞いてたんだよ。な、GMO だとは思わなかった。普通に上場企業だ。すげえな。ブラックカード持って合流してたらしいよ。全然今金ないらしいけどね。200億ぐらい持ってたんじゃないの当時。知らなかったな。おはよう。あ、寝落ちちゃったの、あやか。おはよう。いいよ、全然。なんかでっけえことやりてえな。おい、なおちゃんおはよう。おはよう、ワードツ。なんか、やっちゃったよ。かっこよくてでっかいことやりたいな。世の中変えるような。ね。40代あたりで仕掛けたいよね。みんなででっかいことやろうぜ。とりあえず30代は遊ぶから。30代は20代の時にちょっと仕事しすぎたから、30代遊ぶっていうね。牛丼ツンツン。トングでおでんつまんでみたりね。ああいうくだらないことはやんなよ。
今日少しだけ和道さんが夢に出てきてくれたよ。なんか二人で話して楽しかったのにすぐ目が覚めてクソと思いながらまた寝た。あ、それはね、恋だね。それはね、俺に恋してるんだよ。うん。のんちゃんが怒っちゃうよ、そういうこと言うと。みんな浮気ってしたことある？浮気。俺ね、浮気ってね、男の人より女の人がするもんだと思ってるんだけど、女の人って浮気するよね。しない？浮気したことある？俺浮気とか絶対考えられない人なんだけど、なんで浮気するのかわかんないんだよ。めんどくさい。一途だからしない。さすが和道リスナーみんなピュアだね。擦れてないね。ない。あ、和道リスナーみんなピュアだわ。ロマンチストだもんね。何したら浮気になる？セックスじゃん。まあ今俺が話してるのはセックスのことだけど。オーラルセックスも含む。浮気ではなく本気だ。それを浮気って言うんだよ。女の人が上手に浮気する。そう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 。女の人は嘘バレないからね。ないんだ。一途だね、みんなね。不器用だね。それでいいよ。それでいいっすよ。逆にさ、もうさ、コメント欄が女性で埋まってさ、今なんかわけのわかんない状況になってるけどさ、一個聞きたいことがあるんだけど、なんで俺の放送見る？その、どこがいいの？難しい質問かもしれないけど、なんで今女性に支持受けてるのかよくわかんないんだよね。しない？される方？みんなされる方か？傷つく方で。さよならを言った君に照れてるわけじゃないけど、喋り方？テンポ、うん、おお、まあじゃあ、まあ耳障りがいいってことか。落ち着く。単純に楽しい。声、考え方、顔、コメントの返し方、テンポの良さ、さらけ出してるところ。彩香は俺に恋してるな。声が落ち着く。俺自分の声嫌いなんだよね。自分の声がね、嫌いで嫌いでしょうがない。唯一、自分のコンプレックスどこかって言われたら、声多分真っ先に上げると思うんだよ。かっこいい声の人は憧れる。俺のセックス、ねちっこいよ。すげえねちっこいよ。
イケボ？いや、声ね。声良くない。滑舌悪いし。やっぱ鼻声だし。あんまり好きじゃない。うん。もう少しその、低音含ませた声みたいなのがね、すごい好きだね。低いトーンで喋る。今、まあ、意図的に低くするけど、普段の俺の声ってこれくらいの声じゃん。高音域が抜ける声なんだけど、髪型あんまり良くない。うん。まあ、デコハゲてんのは言うなよ。もっと俳優みたいに、下の、この、ちょっと待って。あのね、これくらいの下の音の声で、こう、俳優さんとかって、これくらいのトーンで、すごい静かに喋るでしょ？そうすると、下の音がすごい拾えるんだよ。だから、俳優さんのインタビューとかって、こういう、マイクのノイズがすごい入るでしょ？これは、発声法がそうで、下の声のこの音域をうまく使ってるの。わかる？全然違うでしょ。こういう、もっと自分の好きな声があるんだけど、下の音、こういう発声法をして、ゆっくり喋る人が、俺は好き。わかる？言いたいこと。でもね、なかなかできない、それは。もう癖だから。30年間の。自分の声あんま好きじゃないですね。おでこ何センチ？もうだいぶね、まあ、ハゲのコンプレックスはあんまないんだよね、ぶっちゃけの話言うと。親父がハゲてたけど、デコッパゲだけど、かっこよかったから。かっこいいハゲっているんだよね、やっぱ。ハゲちゃいけない顔と、ハゲても許される顔ってあると思ってて、俺どちらかっていうとハゲて許される顔だと思ってんの。それが唯一の救いだよね。こいつハゲたらダメだろうって顔あるじゃん。いたたたたたっていう。全然もうハゲるのは、もう中学の時とかはもうコンプレックスだったけどね。ザビエル、ザビエルはちなみにあれハゲじゃないんだけどね。厳密に言うとあれキリスト教で流行ってた髪型なの。位の高い髪型なんですよ。狭いより広い方がいい。ハゲっていいと思う。男性ホルモンが多いってこと。男性ホルモン多いね、俺は。毛深いし。すごい毛深い。毛深いのもコンプレックスだったけどな。だんだんなくなってくるよね。ほんと女性リスナー増えたよな。俺ね、結構ね、女性リスナー増えたね、要因の一つでね、ノンタンはかなりでかいと思うんだよね。なんつうんだろう。彼女がクッションになって、怖い人じゃないんだっていうのが、こう、対照的に映ってるっていうのかな。ピンでさ、俺が普段通り喋ってても、怖い人っていうイメージがどっかにあったんだよ。だけど、彼女とのやりとりを見て、マイルドになったっていうか、言いたいことわかる。ノンタンとのやりとり見て、この人普通の人なんだっていうのが見えやすくなったっていうかさ。怖表じゃん。どちらかっていうと。ザビエルは流行りなの。トリビア。髪型、なんだろうね。どんな髪型にすればいいんだろう。怖くない。そう、うん。昔よく怖いって言われてたけどな。昔はよく怖い人だって言われてた。怖くないんだけどな。リスナーになってから飲んだん知りました。そっか。じゃあその前から知ってるわけかも。
なんかでも、たまに言われるよ。リスナーさんから DM とか来て。なんか、彼女とちゃんとお付き合いしてるの隠してなくてかっこいいですねって。なんか裏でコソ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 さ、芸能人気取ってさ、付き合ってるの隠してパコりまくってる配信者とかいっぱいいるわけじゃん。なんでそういうことするんだろうね。ちょっとお聞きしたいのですが、時神様って知ってますか？夢で出てきたんですけど。時神様？わかんないな。なんだろう。あ、そう。時神様ってなんだろう。わかんねえな。夢に出てきた。でも、夢に出てきたことって、結構重要なことだから、自分の潜在意識の中にあるものしか夢って出ないのよ。だから、死ぬ夢って見た人いないはずなの。死ぬ手前、ギリギリ手前で夢が終わるはずなの。刺された夢とかって、刺されて痛いっていうシーンないじゃん。刺されるっていうところで大体終わるでしょ。交通事故とかも引かれるっていうギリギリで止まるじゃん。なんでかっていうと、引かれた経験のある人はそのバーンっていうのも夢で感じるらしいんだけど、殺された経験がないから死後の世界に行かないんだって。殺される手前の恐怖で終わるんだって。夢は経験したものしか見ないって言われてる。だから自分の潜在意識の中にその時神様があるんでしょ、なんか。無意識のどっかに、なんかこう、深い、その、無意識のところに落とし込んでるんだよ。夢を分析したりするのは面白いよ、やっぱり。浮気される夢をリアルに見る。それは浮気されたことあるからだね。私は元彼が2日に1回夢に出てくるよ。幸せな夢じゃなくて、いつも彼が浮気してて私の殺そうとしたり暴力振るったりする夢ばかり。全く未練もないし、浮気された経験もないのに。ああ。トイレ行ってくるわ。念はあるよ。念はあるよ。日本刀、侍に切られてる感覚も覚えてる。ほう。すごいね。切られた経験ある？ちなみに。切られた経験。ある。あるんだったらそれを日本刀だって錯覚してる可能性はあるんだけど。
前世の記憶ってやつか。あ、そう。前世って本当にあんのかな。俺は前世あんまり信じてないけど。でも先輩がさ、臨死体験したんだよ。本当に、あの、集中治療室で2、3週間さまよったんだけど、全部わかったっつってたよ。全部わかったって言ってた。面白い言い方だけど、全部わかったよって言ってた。本当に死にかけたんだよ。ていうか、もうほぼ死んだに近かったんだけど、全部わかったって言ったんだよ。ずーっと自分の輪廻をずーっと辿ってたんだって。もうずーっと場面が切り替わるんだって。地球誕生から。何から。全部バーってフラッシュバックしてくんだって。ずーっと永遠に。うん、そういう体験したことないかな。過去も未来も現在もバラバラにもずっとビジョンが見えるっていうか、そこに体感するっていうか、だからそう、体はないんだけどそこに立ってるっていうか、その氷河期の地球とかもう氷で、もうアイスエイジの世界だよね。全部氷の世界とか全部見てきたんだ。サムライとかで切ってるとか、すごいよね。未来も過去も全部、地球の終わりから宇宙、もうブワーって情報がずーっと通過してくんだって、体を永遠と。うん。で、全部わかったっつって、うん、だから自分の一周する人生あるじゃん。その何回も何回も全部見てきたんだって。もう全部、全人生見てきたんだって。だから行ったことない場所でも、あ、ここ見たわっていうのとか全部わかるの、うん、すごいよね。交通事故でその人はもうほんと死にかけて、うん、そう、すごいお世話になった人なんだけど、島津くん全部見て帰ってきたよって言って、いとこが子供生まれるとき、おじさんの心臓止まったのに、生まれたときに、え？子供生まれるとき、おじさん心臓止まってたのに、生まれたときに、まるまるさん、お父さん、来てますって看護師に、え？生まれたときに、まるまるさん、お父さん来てますって看護師に、あーもう日本語が、あーもうすごいわかりづらい。すごい悔しい。亀仙人が伝えたいことはなんとなくわかるんだけど、俺の日本語の読解能力がないから何を言ってるか全然わかんない。いとこが子供生まれるときに、いとこの子供が生まれるときね。いとこが生まれるときじゃなくて、いとこがいて、いとこが出産をするときに、おじさんって誰だ？おじさん心臓止まってた。誰だおじさんは。おじさんは心臓止まってた。で、生まれた時に、〇〇さん、お父さん来てます。〇〇さんは誰なんだ。で、お父さん来てますっていうのは、誰のお父さんが来てるのか、もう全然わかんねえわ。いとこが子供を産む時に、その人のお父さん、どの人？その人の、そのがわかんないんだよ、俺は。ちょっと待って、いとこが子供を産む。いとこは女の人、子供を産む。で、その人のお父さん、いとこのお父さんね。お父さん来てます。で、おじさんは誰？ごめん、おじさんが誰なのかわかんない。心臓止まってたおじさんは誰？おじさんどっから出てきたの？あー、わからない。あー、日本語って難しいな。うん。おじさんイコールお父さん、いとこのお父さんね。で、看護師さんが、〇〇さんお父さん来てますと。おじさんが心臓止まってた。それって怖い話じゃない？それって怖い話じゃない？おじさん心臓止まってたのに、看護師さんおじさん見えてたって話でしょ？それただの怖い話でしょ？何いい話風に言ってんだよ。すげえ怖い話だよ。心臓止まってたはずのおじいさんと看護師さんが会ってる話じゃん。怖えよ、それ。普通に。だったらおじさんに統一してくれよ。そうなんだよ。話下手な人って一人称とかが変わるんだよ。さっきまでお父さんだった人がおじさんになったりするの。
そう。漫才師とかそれ絶対やらないんだよね。うん、難しいよね。そう。物語を伝えるとかね、ディティールを出すってすごい難しいんだよ、実は。うん、悪いな、亀仙人。いや、いいんだよ、いいんだよ。で、どういう話？おじさん心臓止まってたのに会いに来たっていうの怖いんだけど。俺怖い話に聞こえるんだけど。セッツさん、フォローありがとう。え、どういうこと？未だに話が見えないんだけど、おじさん心臓止まったまま来たってこと？心臓は止ま、ピーンって言いながら歩いてきたってこと？息子、娘の出産を、すげえ怖いよ。想像ができないんだけど、どういうこと？なんか、いろいろ怖いんだけど、いろいろ突っ込むところが多すぎて、この話怖えわ、俺。すごいなんかゾクゾクするわ。なんだろ、この話。何が言いたいの、これ。わかる人いる？身内だと感動する？わかんねえな。うん、怖いよね。怖いよね。わかるよね。俺が言ってんの。この話なんか怖い話だよね。感動する話じゃないでしょ。え、なに？看護師さんが見たのは何？本当の死んだおじさんだったの？何だったの？いや、ドッペルゲンガーが幽霊かなんかを見たって話？どういうこと？怖い、不思議な話じゃなくて怖い話でしょ。怖くない？めっちゃ。俺、お父さん会いに来てくれたのねって感動できないんだけど、怖えよって。親父死んだよってなるでしょ。看護師めっちゃ怖いでしょ。亡くなった後に会いに来てくれたって感動する？じゃあ、その感動する方に持ってくんだったら、感動する方に持ってくんだったら、俺は娘がお父さんってなるべきなの。なんでお父さん看護師と会って帰ってんの？そこなんだよ、突っ込むところ。感動できないじゃん。お父さん会いに来てくれたのねっていうのをさ、それ娘に会わないとダメじゃん。そう思わない？お父さん会う人間違えてんだよ。娘が、子供が生まれる。は、初孫だ。でも俺死んだ。会いたい。会いたい。看護師さん。ごめん。って言って消えたんでしょ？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 だから感動できる話にならないんだよ、俺は。俺がもしストーリー作るとしたら、こう、ね、例えば子供が、例えばだよ、俺が創作するとしたら、ママ、実はね、って、3歳の時に息子がこう言いました。実はね、私が生まれた時にね、僕が生まれた時にね、お父さん会いに来てくれたんだよって言ったら、ブワーって泣けるの、俺。心臓止まってた。お父さんありがとうってなるじゃん。不思議で感動する話になるじゃん。だけど、お父さん会いに来たの。看護師さんじゃん。ってならない？俺は怖い話に聞こえるんだよ。何それみたいな。その後心臓また動いて生きてる。生きてんのかよ！なんだこの話。なんだこの話。ちょっと待って。すげえ怖えな。なんかいろいろ怖えな、なんか。何それ？心臓止まったのに動いたの？めちゃくちゃだな、ほんと。めちゃくちゃ。なんだこれ？なんだこれ？何の話だこれ？え？もっと怖い話になったの。え、お父さんは、ちょっと待って待って待って。もうわけわかんなくない。お父さんは記憶あるの？そう、看護師さんに会ったっていう。その心臓止まってる時に。これ多分ね、いろんなもんが、勘違いが連鎖してるんだと思うの。お父さんは心臓止まりました。で、看護婦さんはテンパってて、わけわかんなくなってたとか。お父さんは会ってないって言ってんの、おじさんは。あ、もうわけわかんねえわ。それ、看護婦さんがただ間違えただけなんじゃないの？隣の部屋に言わないと、お父さん来てますよっていうのを、テンパって間違えて、違う病室で言っちゃったとかでしょ。ただそれだけでしょ。うん、もう全然わけわかんねえわ、この話。すごいわ、うん。すごい話だわ、うん。壮大な話だな。
映画化したいわ、これ。映画。ビジュアルに起こさないと伝わらないわ。まあ、不思議なこといっぱいあるよね。俺もいっぱい経験あるよ。あれ？俺のリスナーさんでケンちゃんの話知ってる人手挙げて。あ、いいや。ケンちゃんの話聞いたことない人手挙げて。ケンちゃんの話聞いたことない人。俺のね、俺結構ね、ニコ生時代からこれかなり話してるんだけど、ケンちゃんっていう、そう、中学生の、すごい子供の頃ね、幼稚園生ぐらいだった。ケンちゃん知らない人。ケンちゃんないか？じゃあ話すか。ケンちゃんの話します、じゃあ。うん。俺が、すごいね、お世話になってた中学校の頃。中学校の頃お世話になってた人の話なんだけど、俺ね、小学生の時離婚してるんですよ。小学2年生の時、両親が離婚してて。で、半年間ぐらい、このおばあちゃんの家に住んでたことがあったの。田舎の、富里っていう田舎の町なんだけど、成田の隣町だから田舎町なのよ。で、ちょっとイメージしてもらいたいのが、道路があるじゃん。小さい道路よ。道路っつっても、国道みたいなでっかいのじゃなくて、もう脇道外れたような2車線の小さい道路があるんだけど、田舎の方ってさ、高道路があって、ちょっと細い曲がり道入ると、この字型に住宅街があったりするのイメージできる。こう、2車線の道路があって、そこ脇道ちょっと入ると、この字型、ちょっと広めのこの字型に住宅街がバーってあるようなイメージつく。なんとなく想像できる。で、ばあちゃんちは、その、田舎道の、この字型になってて、で、一番奥に、ばあちゃんの家があったの。そこに、俺がね、小学1年か幼稚園生ぐらいの時に、半年間ぐらい妹と生活してたの。妹と俺とばあちゃんと。だから、学校行かないで、そこで生活してたの。で、そこのこの字型になってるのは、みんな、年齢はバラバラなんだけど、中学1年生のケンちゃんとか、あと、小学生たち、友達がいっぱいいるの。で、なんで俺はケンちゃんのことを覚えてるかっていうと、そのこの字型の住宅街の中で、ケンちゃんがリーダー格なの。ケンちゃんがみんな、友達たちがバーって集まって、近所で縄跳びしたりとか、チョークで丸書いてケンケンパとかやるのよ。で、で、ケンちゃんみんな大好きなの。ケンちゃん、ケンちゃんって言ってケンちゃんのことを慕ってるのよ。で、でも、ケンちゃんは、実は、もう一人の男の子の、でっかい中学生が、ケンちゃんと同い年の男の子がいて、その二人だけで遊ぶ秘密基地があったの。で、俺ら子供はケンちゃん、ダメだ、お前らは子供だから連れて行けないよって言ってる道があった。それは、この字型になってるじゃん。この家の住宅街が。で、ここに、でっかい新しい道路ができてんの。だけど、閉鎖されてんの、工事中だから。ずーっと閉鎖されてんのよ。で、わかる？なんとなく、でっかい道がバーンって作られてて、途中まで。で、ガードレールで、こう、封鎖されてるみたいな。でも、なんつうんだろうな。まだ、建設とかが進んでないのか、助成金が降りないのかで、ずーっと閉鎖されてる道ってあるじゃん。田舎の方って。特に昭和の頃ってそんなのばっかりだったんだよ。そこにケンちゃんは遊びに行くの。で、俺らも行きたいね、行きたいねって女の子とか小さかったから言ってるけど、小さい子たち3人ぐらいで遊んでたのよ。で、夕方になってくると、夜になると、もう解散の時間になるとケンちゃんが戻ってくるっていう。その遊び場のことを新しい道って呼んでたの、俺らは。新しい道って漢字で書けなかったから、音で覚えてたの。なんかカタカナの感覚。新しい道っていう。もうそのまんまじゃん。子供がつけそうなネーミングでしょ？新しい道って。で、もうそんなのを毎日過ごしてたのよ。喧嘩したり、泣いたり、笑ったり。こう、おばあちゃんがさ、チューペットみんなに配って。何々くん食べなーとか、みんなに配ってきなーとか。
で、そこで半年間生活したから、思い出がいっぱいあんのよ。だから第二のふるさとみたいになってんだけど、まあ時は経て、俺らは、そう新しい道で。俺らは別々の生活になると。ケンちゃんたちともお別れして。で、母ちゃんの家に戻ったの。で、俺が大人になったある日、ばあちゃんも俺の家で住み始めてたのね。要は、ばあちゃんも、なんか、まあ、破天荒な人だから、新しい旦那さんとうまくいかないから、うちで住んでたの。もうだから、ばあちゃんも一緒に住んでたのよ。実家の方に。で、ばあちゃんと、よく、夜、酒とか飲みながら、戦争の話とかよく聞いてたの。ばあちゃんと語ること多かったのね。そう。で、ある日、ふと思い出して、そういえばさ、って、ばあちゃん、古い家、どうなってんのつって。じいちゃんが見てるよ、って。畑相変わらず耕してるよ、つってて。そうなんだ、つって。みんな元気かな、つって。みんなね、仲良くしてたね、なんて言って。何々ちゃんって女の子ね、あの子ももう、なんか大学行くとか行かないとからしいし、あんたが喧嘩して髪の毛引っこ抜いたあの子も、もう高校立派に行ってるわよ、つって。へえ、つって。そういうのはまだ連絡取ってるんだ、つって。たまに電話するよ、って言って、近所の人仲いいから、つって。って。ケンちゃん何してんの?いや、知らん。いや。リーダー格の、ケンちゃんだよ。いや、知らない。何々ちゃんっていう子と、何々くんっていうのと、何々くんっていう子いたでしょ?いや、ケンちゃんなんかいないよ。いや、ばあちゃん来たのかと。ついにボケたかと思って。すっごい記憶は鮮明な人なの。だから、知らないはずないのよ。近所でも全員に、いつも仲良くしてるし、盛況でみんな集まるから。ケンちゃんなんか存在しなかったの。で、この話したのよ。ニコ生で。ってなって。すごい、そういう体験多いのね、俺。ケンちゃんってこの世に存在しない人だったの。これね、心理学の用語で、なんつうんだっけな、イマジナリーフレンドって言うんだよ。イマジナリーフレンドっていうちゃんとした、心理学の用語があるの。イマジナリーフレンドで後で検索してみて。すごい不思議でしょ?で、もっと不思議な話がこれからあるんだけど、いや、不思議な話、ジャンル的には。もっと不思議なのが、ってなって、で、Google マップでその住所を突き止めたの。まあ、大体わかるじゃん。隣町だったから、ここの道、ここ、そう、ここ、ここ、つったら、新しい道も存在しなかったの。俺は鮮明に今でも覚えてんのよ。ここにこれがあって、ここにこれがあって、新しい道も存在しないの。ケンちゃんと同時に。すごい変な話でしょ?だから、いつも言ってるけど、俺は、生まれ変わりはないと思ってるけど、なんつうの、自分の人生を繰り返す永劫回帰はあると思ってんの。多分ね、別のパラレルワールドから来ちゃってるんだと思う。2回あるんだよ、こういう経験が。ケンちゃん以外にも。ちょっと面白いでしょ?こういう話。まあ、そんな感じですね。なんか、ふわっとして申し訳ないけど、存在しないケンちゃんとずっと遊んでた俺。これは結構子供の頃によくある心理学の研究ではよくある現象で、イマジナリーフレンドって呼ばれてんの。神秘的でしょ?でもね、俺思うんだけど多分ね、ケンちゃん死神だよ。要は、なんでそれ思うかっていうと、ケンちゃんと遊んでた方も存在しないの。で、その人の名前は覚えてないんだけど、多分ね、新しい道に連れてかれたら別の世界に行ってたと思う、俺。異世界のつながりだったんだよ、あれ。面白いでしょ?なんか。これね、成田に引っ越してからも一回あるの。同じ体験を三人がしてて、そっち側も聞いてみる?ケンちゃんめちゃめちゃ優しかったし、超お兄ちゃんキッスなの。ケンちゃんめっちゃ優しかったの。すごい鮮明に覚えてんの、ケンちゃんのこと。最後ゾクってしたでしょ?でも、これ、俺の中では結構デフォルトで、成田で3人で遊んでたの。で、構図の森って呼ばれてる駅名なのね。
で、そこって、本当に森なんだよ。今では開発されて、いろんなもの建ってるけど、ドンキホーテとかあるけど、森だらけだったの、本当に。なんつうの、森なんだよ。住宅街じゃなくて。で、それをどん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 森とか林を切っていって、住宅街にしてったエリアの。だけど、ある日ね、小学校4年の頃にみんなが遊んでて、怖がってるお化け屋敷があったの。ここのところのお化け屋敷、軍人が出るんだって、とか言ってみんなで帰ってたのよ。ね、こう、登っていって、坂を登っていった上の方にあるんだけど、もう先輩とか誰々とか行ったらしいよ、とか。俺らも行こうぜとか、いや、めっちゃ怖いからやめた方がいいって母ちゃん言ってたよとか言って。で、ある日なんだけど、それ友達みんなその3人は知ってるのよ。そこにも、家があったっていう、古民家みたいな。あ、いや、だからその話も出てくるから、スウィンドル。で、そこだって覚えてんの、3人は。で、その記憶もあるし、そこ怖いっていうのも有名だったっていう記憶もあるのよ。で、ある日、街並みもすごい変わったの、都市開発で。で、友達の母ちゃんの家で、まあ、友達の家だよね。友達の家で友達の母ちゃんとか3人で話してるときに、その話を思い出して、そういえばあの家っていつ取り壊しになったのって言ったら、そのお母さんだけハテナマークで何言ってんのみたいになって。で、俺と友達は、いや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 、みたいになってんの。あそこにあったよな、つって。で、これが不思議なのが、これ超不思議なんだけど、そこに行ったのはもう歩いて5分だから、今から行こうぜ、つって夜中だから。行ったら、二人でゾッとしたの。何がゾッとしたかっていうと、家が取り壊されたとかいうレベルじゃないの。結構広い敷地だったから。その空間だけビタってなくなってんの。ここだよなって。確かこことここの家の間にこんなのあったよなっていうのが、ビタってなくなってんの。空間がなくなってんの。俺ら、その友達二人でゾワーってしたもん。何これつって。こう、明らかに道の幅とか二人の証言はビタビタに合ってんの。ありえないでしょ。ここにこれくらいのこれあって、つって、もう二人のイメージは共感してんだけど、家がなくなったとか、街並みが変わったとかじゃないのよ。ピタってなくなってんの。その空間が。そう、道幅が狭くなってんの。面白いでしょ。で、何だったんだみたいな。未だにわかんないの、それが。その友達も病気でも何でもないのよ。で、スウィンドルが言った話とかオチなんだけど、このケンちゃんの話も、この話もお医者さんにしたの。その、統合失調症の疑いがあるって言われたから、いろんな話するのよ、カウンセリングで。で、不思議なことってありましたとか言われても、これ一生懸命話すんだけど、あー、そうですか、お薬増やしときますねって言われて。あー、お薬増やしましょうって言われて、一言で終わったからね。悲しいだろ悲しいだろ。これが世に言う統合失調症なんだよ。俺は経験してるって何回も先生に言ってるんだけど、お薬増やしましょうねって。優しく一言で終わったから。そう。診断書に病名統合失調症って増えちゃったの。世の中では病気ですよ、これは。でも納得いかないよな、未だにな。まあ、そんなもんだよ。そういう経験ない？みんな。そういう経験ない？だから、ケンちゃんとその、なんか亡くなった空間とかって、パラレルワールドの永劫回帰の自分の人生の中の一場面だったのかなっていう。だから過去の記憶と、交錯してるのかなとか思うんだよね。だから、俺映画撮りたいって言ってるけど、実はそれをテーマに映画を撮りたいんだよ。普通の思い出のようにじゃないよ。記憶で全然絵も描けるぐらいだもん。今だってそう、成田に行ったら、ここにあったんだよって言えるもん。ここにあったんだっていう。だけどないの、それが。目印のものとかも全部。だから、なんつうんだろう。妄想のものじゃないんだよ、俺にとっては。リアリティのあるものなんだよ。ここにトイザラスがあって、この向かいの道の、この道で、これくらい歩いたところ、あ、ここだわ。
って言ってこの空間がないの。ないの。存在しないの、そんなの。ケンちゃんのことは他の子は覚えてない。それが、だから、俺が、その、ばあちゃんの子だ、なんつうの、エリアだったし、それから十何年経ってるから、その子とのやりとりする方法がないのよ。そのエリアに住んでた子たちと連絡する手段がないの。だけど、ばあちゃんが知らないっていうことはありえないんだよ、俺の中で。なんでかっていうと、もう、近所付き合い半端じゃない人だし、なんつうの、昔のさ、田舎の与那国島で育ってるから、近所付き合いめちゃめちゃ大事にすんのよ。ツーカーだし、誰々さんの子供って全部わかってんのよ。それが、確かにケンちゃんだけ名字がわかんないんだよ、俺も。でもまあ、みんなもわかんないけど、下の名前だから。でも、よくよく考えたら、ケンちゃんが住んでる家見たことないんだよ、俺。みんなの家はここってわかるんだけど、ケンちゃんだけ、バイバーイって言って離れてみんなバラバラになってるから、ケンちゃんの家わかんないの。言われてみたら。ケンちゃんの家ここって言えないの、その区画だけは。不思議だよね。うん、だから多分、ばあちゃんはボケてないから、多分ばあちゃんが言ってんのが正しいんじゃないかっていう推測。で、まあ、その話した後の新しい道が存在しないっていうのが怖かったの。怖いっていうか、不思議だっていうか。別に悪さはされてないんだけど。でもね、親父がスピリチュアリストなんだけど、ね、高光はなんか昔から持ってる。っていうのは言ってたの、親父は。要は、スピリチュアルな子供みたいな育てられ方してたのよ。なんか、この子は、その神様から何か与えられてるみたいなことを子供の頃から言われてたの。俺実は子供の頃魂見えてたのよ。普通に見えてたの。で、魂見えるのが当たり前だと思ってたのよ。だんだんやばい放送になってきた。大丈夫か大丈夫かやばいぞ、この放送。大丈夫ついてこれる大丈夫引いてないみんな。大丈夫大丈夫だからね。大丈夫だからな、俺は。正気だからな。うん、魂が見えてた。病気、私よくあるよ。不思議だなと思うけど、親に話したら他人に話すなんて。だから病人扱いだよね。うん。大丈夫。魂って、形は、なんて言うんだろうな。下の、玉じゃないんだけど、光。だから、浅井さんの光って多分それなんだと思うんだけど、なんか虹色なんだよ。もうずーっと、パソコンとかがスリープモードになると光がふわーってなってるやつとかあるじゃん。わかる？なんかアルゴリズムでさ、光がぼわーっとなってるようなやつ出てくるでしょ？イメージつく。で、光り方はあんな感じなの。俺だからあれ見ると魂思い出すの。UFO は信じてるじゃなくて存在するよ。それも後で話してあげるよ。で、下の方に多分丸があるんだよ。それがね、ぶわーっとこう、なんていう、光がオーブっていうのかな。こう、多分丸のものに対してこう、ぼわーっとなってるっていう感じ。ぼわーっとなってるから、おそらくここに丸があるだろうって想像なんだけど、光の玉っていうのかな。なんつうんだろうな。それがずっと見えてたの、子供の頃から。で、厳密に言うと、疲れた時だけ見えてたの。俺が眠りに落ちそうぐらいに疲れてる時だけ見えてたの。なんでかっていうと、俺水泳教室に通ってて、その人が、シニアオリンピックで準優勝するぐらい有名な選手だったのよ。おじいちゃんなんだけど。だから、練習が超ハードなの。ボケてるじゃないよ。ボケてる感じじゃない。ぼやけてる感じじゃないよ。球ははっきり見えてんの。それ子供の頃から見えてんの。で、綺麗なの。めっちゃ綺麗なの。今は見えないからあれなんだけど、子供の頃大好きだったの、そう。なんて言うんだろう、神々しいとも言えるし、なんか命そのものみたいな。あれが一番近い。エヴァンゲリオンがさ、覚醒するときにさ、ドックンっていうときにさ、ボワって出る勾玉あるでしょ。わかる？エヴァンゲリオンのシーンで。ドックンっていう時にさ、光の玉にボワーっとなってる。それは虹色じゃないんだけど、ああいう形。本当に。ドックンって言った時のエフェクトが出る玉みたいな。あれに近い。うん。あれが一番形としては近いね。
すごい綺麗なの。うん。おはよう、3S。おはようございます。あんな感じ。なんだよ。もういいや、こいつブロックしよう。うん。そうやってね、人の話をね、全部嘘だっていうのはね、よくないよ。うん。死んだ人は生きてる人の言動を監視してることがあるんですかね。俺はだから生まれ変わりは信じてない。死んだら無だと思ってる俺は。うん。いや凡人とかはわかんないけど、不思議な話といえば、私が幼稚園生の時、早朝に黙って公園で一人で遊んでたみたいなんだけど、私の記憶ってそれについて全くなくて、しかも一人で公園なんて行かない子だから親はびっくりした。おー。なんか子供の頃って見えると思うんだよね。俺だから、あの、ユーミンの歌でわかるんだよ、それ。ゼリーはどつ、あのさ、小さい頃は神様がいて、ってそういうことだと思うの。子供の頃って魔法使いなんだよ、やっぱり。世界がもっと広く見えたし、もっといろんなもんが見えたんだよ。トトロとかさ、真っ黒クロスケとかさ。見えなくなってくんだよ、大人になると。俺はだから子供ってそういう存在だと思ってるね。子供の時見えるものがあるんでしょ。宮崎駿って、あの、そういう人なんだよ。あの、精霊信仰してる人で、あの、誰もいないのにおはようございますって言うんだよ。スタジオジブリの自分の部屋に誰もいないのにおはようございますって言って。そう。で、水とか、あげるんだよ。うん。だからアリエッティとかトトロとか作られるんだよ、あのスタジオは。目の前の現実しか見えなくなるから。俺だからたまに言うけど、例えば前の彼女とデートしてるじゃん。前の彼女がふらっとどっかの店寄っていなくなると、ああ、まただって思う時あるよ。ああ、彼女なんて存在してなかったんだって。だからノンタにも言ってんの。パッていなくなると不安になって、あ、俺の妄想だったんだ。またケンちゃんと同じだって言って割り切っちゃうの、俺。あ、俺の妄想だったんだ、つって。あ、まただって言って、そういうのがあるから、実際に。あ、俺の妄想だったんだ、ノンタンだってなっちゃうから、離れないでねって言ってる。誰かいたのかな？記憶ないから不思議でしかない。記憶ないからね。だから子供の頃はそういう力があるんだよ。あ、見えてんだよ。だから俺にとっては、だからケンちゃんはだから、それだし。イマジナリーフレンドで検索してごらん。出てくるから。ちゃんとしたね、あの、不思議な体験なんだけど、その、なんつうの、学術的にあるの。そうそう、あれ、ノンタンみたいな。ああ、俺の妄想の友達だったんだ、みたいな。信じる信じないとかいうレベルじゃないんだよ、体験してる人からしたら。まあ信じてもらうか信じてもらわないかの話になってくるけど、俺からしたら体験だから腹立つよね、やっぱ嘘つきって言われたら。ケンちゃんは全然触ってたよ、全然触ってたよ。あるある、だからもう超リアリティあるって。ただ不思議だなって思うのは、ケンちゃんが食べてるところを見たことないの。おばあちゃんとかにいろんなものを友達たちに配ってた、アイスとか。ばあちゃんに渡しておいでって。確かに俺、ケンちゃんに渡した記憶はない。うん。なんでかわかんないんだけど、絶対シチュエーション的にケンちゃんに渡すシチュエーションなのに、ケンちゃんには渡してないわ。その時ケンちゃんがたまたまいないとか。うん。なんなんだろう。物を食べてるとか飲んでるところは見たことないね。記憶にある限りでは。だから現実世界との干渉はしないんだろうね、多分。
今鳥肌になった。うん。言われてみれば確かに、そう、食ってるものとかイメージができないじゃん。他の子はあるんだよ。他の子はある。チューペットよく食べてたから。あとばあちゃんが安いアイスあるじゃん。年寄りが買う。何本入りとかの。なんかアイスバーみたいな。ガリガリ君みたいな。うん。食べてないね。ケンちゃん。っていうか、渡してないね、まず。面白いね。ケンちゃんに会いたいと思う。多分ね、ケンちゃんは、多分、いっぱいいるんだと俺は思ってる。俺らはたまたまケンちゃんって呼んでただけで、多分ね、いろんな名前でいろんなところにいるんだと思ってる、俺は。うん、同じ姿で。子供の時変性意識に浸れてた。あの感覚はマシュマロの中だった。変性意識は俺今でも作れるよ。うん。ケンちゃんの話だけめちゃくちゃゾクッとする。お？はい。はい。はい。電話してないです。してない。はい。前なんかあそこに来たことなんか音出てました。さあ。ここの一戸ってどの始末です。あ、じゃあ島さんってことを知ってる方いますこの近所。いや、いないです。島さんっていうことを知ってる方から電話が来てるんだよね。こちらのお宅から音がいっぱい出てる。複数の男の人の声が聞こえるんですね。さあ。あなたの方で複数の人いないんでしょ。はい。あ、じゃあ何の音だろう。音出てたとすれば。さあ。ここだったり。さあ。外見上外から聞こえて音出てないもんね。はい。過去になんかそんなトラブル。いや、だからインターネット生放送やって通報されてます。けど、いや、あのいたずら電話、うん、違うインターネット放送見てる人、あ、見てる人、いたずら電話、うん、え、ちょっと私もそのネットあんまり詳しくないから分かんない、つまりここで見てて、違う日本全国世界中で見れるの、生放送やってんの俺の、そう、それでそれを、うん、いや、警察が来るって喜んでるクソガキがいんだよ。110番をすることによって、お前さんが来るのを見てるってわけ。そう。それで遊んでんの。うん。それも、何回も言ってるから。うん。前もなんか私一回来たことあるような気がする。何回も来んの。もう月に何回も何回も。だから、ここにいたずら電話するのやめてくれって言って、もう無視していいですよって言ってんの。交番の人にも。そこでしょ？交差点の。あ、うちはそうか。1ヶ月で何回も来るからほっといていいですよ。虚偽通報だから。内容、うん、でもあなたが島津さんっていうの知ってる？いや、だって俺インターネット有名だもん、みんな知ってるよ、見てる人、あ、そう、検索したら出てくるもん、だから逆に近所の人は知らないから、標識も出してないし、そうだよね、うん、だからこっちを知ってる人なんだ、そう、もう明らかに、でこれ放送やってる時にしか警察来ないから嫌がらせ、で逆探知して捕まえちゃいなよ交番にはそんな能力のある機会はないんだけどね、うん、うん、うん、じゃあ音は出てなくて、うん、この放送を見てる人の嫌がらせ、そうそうだ、今だからしばらく聞いてたんですよ、音の文字でかかると思ったの、普通に話してるだけでしょ、っていうか音全然聞こえないもん、でしょ、うん、だから嘘だよ、だからずっと録画残ってるから、今別に検証したいんだったら家上がっていいし、いや検証するのは全然、でしょ、その何を見て、嫌がらせと何を嫌がらせさせたいのかな、その人、いやだから警察来てなんか嫌がらせしたいんでしょ、うん、いやインターネットの世界ってそうやっていたずらする人いっぱいいるんですよ、うん、そう、でもなんかその例えばもうちょっと変な見方かもしれないけども、うん、その反感を買うような内容の放送がされてるとかっていうのはどうなんですか、反感買うって俺だってそう見てる人誰だか知らないんだよ、まあそうだよね、手出すんだから、どうやって反感買うのかわかんないよ。ただ見方によっちゃ、だから、その人は何でもないものでもこれは面白くねえってくれるのもいるんだろうね。まあいるんだろうね。ちなみに何を
話すんですか。いや別に私生活で今あの不思議な話してるだけだけど。ちょっと世界の話だな本当にな。ここに人がいてなんかわいわい騒いで酔っ払って騒いでるってよく隣のマンションもあるんだけど、そういう話じゃないもんね。じゃないね、誰もいないからね。ケンちゃんかな、ケンちゃんがいたのかもしれない。通報はね、多分匿名だっすよこれ。でしょ、だって毎回匿名だもん。だから今度電話かかってきたら誰ですかって聞きゃいいよ、電話番号教えてくださいって。もうこの家だって月に何回も来るんだもん。ね、接触バスの匿名だねこれ。でしょ、ほっといていいよ。複数の騒ぎ声やん、これ。うん、だケンちゃんだよ、多分。うん。じゃあ、そういうことで。島田さん、ちょっとお名前とか聞いてもいい？ごめんなさい、断ります。そうだろ？うん、仕事だから。あの、仕事でもう行かないといけないから、俺。あ、そう。うん。でも、その事実はそれないってことだね。うん、ないね。録画も残ってるし。うん。録画？だって、インターネットで生放送やってんのも今。それを見てる人を通報してるってこと。そうだね。な、うん、でやってみたら意味のないことやるのかね。まあでも、これは口分かる人が、それ面白がって通報して、お前さんの見てるってやからはいるけれども。いや、近所にはいない。じゃないよね。絶対違う。だって、普通に通報するんだったら、何々ゴーストの何々始末ってまず標識掲げてないから知らないのよ。この近所の人は。だし、普通通報するんだったら向かいの何々ですとか電話番号これですって言うはずだもん、俺が通報するんだったら。なるほど。今まで来たお前さんにもそのネットの関係の嫌がらせじゃねえかってことは伝えてるわけね。伝えてる。もう月にだって何回も来るもん。ひどい時なんか毎日来る時あるよ。私は多分今日2回目だな。うん、でもさ、おまわりさんは 2回目かもしんないけど、担当の代わりの人いるじゃん。もう何回も来てるもん。また通報入ってたよって言われるもん、分かる人は。なるほどね。うん、だ一番で言うとまだ5の19の7だから、ここピンポイントがこれくらいか。ここ、うん、で島津だから俺で合ってるよ。分かりました。だから事実なしってことですね。はい、はい、じゃあまあちょっとなんかどんなやがらか分かったの教えてくださいよ。いや分かんないんだよそれは。日本全国にだって1ヶ月で10万人ぐらい見んだもん。見てる人一人一人分かんないんだ。誰だか分かんない。うん、知り合いじゃないもん。うん、はい、はい、どうも。うん、ケンちゃんだな、ケンちゃん、ケンちゃんだよ、ケンちゃんケンちゃんです。まあ警察もハテナマークだよね。うん、この警察もケンちゃんかもしれないよ。何が何だか分かんねえよ。うん、ちょっと待って、アラーム切るわ。アホだよね。うん、足運ばないといけないんだよ。そうなんだよ。足運ばないといけないの。おはよう。うん。だからさ、こういうさ、マイナンバーとかさ、あの、マイナンバーとかでもうインターネットとかさ、全部さ、もう開示するようにしてさ、虚偽通報とかして捕まればいいんだよね、もう。そう思わない？そういうさ、一部のさ、警察とか利用するさ、やからとかがいるわけじゃん。くだらないクソガキとかが。捕まればいいんだよな。狼少年じゃないけど、本当に何かあった時来てくれないと困るしね。そうなんだよね。うん、でも、横柄な態度取る警察官とかもいるよ。そういう時やかるよ、全然。あ、ふざけんじゃねえよ、つって、うん。うん。捕まればいいんだよ、本当に。ねえ。アホだよね。うん、あれでしょ？だからブロックされた払いせとかでしょ？多分。こんなことしかできないんだから。
風がつらい。これから仕事だよ俺、うん、あまああと1時間ぐらい大丈夫だけど、ねえ、でも不思議なことっていっぱいあるよ本当に世の中不思議なことっていっぱいある。あとなんだろうな、魂が見える話もそうだけど、ちょっと待って鼻かむわ。ああ、仕事全然行くよ、今日は。二日も休んじゃったから。風邪薬飲んでる飲んでる。処方箋出てるから。うん、ありがとう、うん。長引いてるね。三日目かな、今日が。咳が辛いね、とにかく。咳がとにかく辛い。はい、呼吸ができないとさ、やっぱ喋りが途切れるんだよね、どうしても。うん、喋りが途切れる、うん、あ、頭いて、うん、あ、足利くんラインスタンプ買ってる人いる？アシカくん LINE スタンプ。友達とワイワイしてるときに初めて来た場所なのに、その前場所ワイワイした記憶が降って、あーあるよね。俺は匂いでよくあるかな、それ。アシカくんの LINE スタンプバージョンアップするから、あの買ってくれてる人、あの新しくあのインストールできるようになったら教えるね。ちょっと待ってね。あの会社で俺 LINE スタンプ作ってるんだけど、これ作ってんの、ちょっと待って、結構かわいい LINE スタンプなんだけど、これ LINE スタンプ作ってんのよ。かわいいでしょ。あのキャラデザインとかしてる人は別なんだけど、これね、あの8個しかなく、8個で100円で売ってたんだけど、あの40個に今増やしてるから、イラストとかもバージョンアップさせて、セリフとかも。だからあのリスナーさんで買ってくれた人だいぶいるんだけど、これ、うん、あの楽しみにしててください。今年の風邪しつこいよね。あしこくん LINE スタンプ使ってる、ありがとう。バージョンアップさせる。確かね、一回買った人は無料でバージョンアップできるから、うん、かわいいでしょ結構。そうそう、おはよう。40個になったら買う、うん、買って買って、うん、LINE スタンプいいよね。俺もよく使うから、で8個しか種類なかったから、やっぱ使い勝手悪いなと思って、ちょっと増やそうと思って、うん。っていうかさ、ちょっと、あやかごめんね、ピンポイントでコメント拾うわけじゃないけど、リトルペブルは爆笑したわ、俺。あの、リトルペブル、どこで知ったの？俺爆笑したんだけど。俺、バイスよく見るから、うん、繋がっとるんかいと思って。うん、いやね、これ話していいのかな、あやか。あやか、話していい？あの、リトルペブルの話していい？ちょっとごめんね、ピンポイントで彩香に言いたいことあったんだよ。俺爆笑しちゃってさ。彩香話していい？これ。
やめた方がいいんだったらやめとくけど、うん、レスポンスねえな。 YouTube で知って電話した？あやかちゃんって呼んでくれて優しいよ、いい。あのね、バイスっていう番組があるの。そうそうそう、知ってる人は知ってるよね。セックス教団で、要はそのキリスト教の派系だって本人は言い張ってる教団なんだけど、秋田でそのセックスを教義の中に入れて信者とセックスをするっていう教団があるの。それがあのリトルペブルって言って、そのインターネット番組で YouTube でバイスっていうサブカルを扱う番組があるんだけど、そこで結構見てたの、リトルペブル。で、あやかのツイッターに何が書いてあったかっていうと、リトルペブルの教祖と電話で話したっつって、キューちゃん牧師より全然信頼できるって書いてあって、お前繋がっとるんかいって言って、そう、あやかがリトルペブルの教祖様と電話でやり取りしてるらしいの。それがすっげえ爆笑しちゃって、じわっと来て、うん、サブカル好きだなと思ってさ、うん、笑わない？超笑ったんだよね。笑うでしょ、これ。そう。セックス教団の教祖と、キューちゃん牧師、キューちゃん牧師ディスしてんの。キューちゃんよりよっぽどまともだよ、この人。とか言って。ツイッターに書いてあって。いや、どんな人なんだろうね。うん。優しい人らしいよ。あやかちゃんって呼んでくれんだって。たまに電話する。あの人何でも答えてくれるよ。キューちゃん牧師とは大違い。あ、キューちゃんも別に何でも答えてくれたけどね。うん。いやー、ウケるよな。たまに電話するんだ。面白いよね。思いっきりカルト宗教だから、別に俺ディスしないけど。俺も電話してみようか、今度。リトルペブルに。電話してみようか、今度。リトルペブル。うん、あ、っていうか、旅配信だから、リアトズしない？リトルペブルに。そうだよ、俺全国回るんだ。リトルペブルにリアトツの許可取ろうよ。インターネット生放送やっていいっすかって。で、YouTube で番組やったってことは絶対 OK だから。それ面白くない？リトルペブルリアトツしない？あ、今いいネタ浮かんだわ。やろう。もし本人に OK が出たらね。やろうよ。リトルペブル。俺前から興味あったし。ヨゼフパパね、電話に出てくれる。うん、旅するときね、電話で聞いてみろよ。ヨゼフパワーに。ね。ねえ、珍しいね、この時間帯ね。おはよう。和道グッズあと何作ろうかな。何作ろう。 T シャツ作ったでしょ、パーカー作ったでしょ、あと何いるかな、あと何いるかな。マグカップか。マグカップは欲しいな。マグカップ作るか。ブランケットとかタオルとか使う？キーホルダーはないな。キーホルダーはないな。キーホルダーとか未だに需要あんの？ちょっと面白いな。ネックレスね。オッケーオッケー。ネックレスは旅配信の時ごっそり持っていくから。リアトズして買って。タオルとブランケットは作れるね。
兄さん欲しいって言ってたね。タオルとブランケット壁に飾んの。ケルは。ピンバッジ。ピンバッジも作るよ。ピンバッジと、ピンバッジと、あれ、は作る。タオルブランケット欲しい。タオルブランケット作ろうかじゃん。ぼったくるか。ぼったくるか。タオルとブランケットいるか。俺全然欲しいのがわかんねえな。タオルじゃなくて、あれじゃなかったっけ？あの、ハンドタオルじゃなかったっけ？ブランケット。ブランケットあるね。あとハンドタオル。キャップ？あ、キャップいいね。キャップはいいな。でも俺キャップかぶんねえからな。じゃんじゃんぼったくるよ。じゃんじゃんぼったくるよ。キャップはありやな。マネージャーにも作れるか LINE した？そうなの？風船プレゼントありがとうございます。コキアンさん。ありがとう。やっぱ配信やるといい感じだな。毎日一回配信やんないと調子悪くなるよね。ブレスレットは作んねえかな。もし作るとしても本当に金かけて作るかな。型からシルバーで。ちゃんと生産してくれるところとか。うん。なんか、それくらいの力持ってからやりたいね。中途半端なものはあんまり作りたくないんだよ。自分があんま身につけたくないものは作らないって決めてるから。ネックレス好評だかんな。何をもってプロなの？何をもってプロ？俺はまあ飯食えるようになったらプロかなと思ってるけどな。人によって違うんじゃないの？それは。俺はどの世界でもそれで飯食えるようになったらプロって定義化してるかな？自分の中で。お！ベル3倍ボーナスありがとうございます。クッキーありがとう。皮肉？でもそうじゃない、うん、やっぱりそれで飯食えてたらプロだと思わない、うん、そう思うけど、うん、まあだから13万から20万ぐらい稼げてたらプロ名乗っていいレベルだと思うけど、うん、だからまあ先月からっていうか、ずっと約束してて、リスナーさんと。俺、15万稼げるようになったらプロ名乗るよって。で、リスナーさんもいいんじゃねえつって。うん。まあ、それだったら認めるよって言ってくれてたから。うん、じゃあ、いっか、みたいな。稼げるようになったし、プロ名乗っか、みたいな。そういうノリかな。うん、多分、それで飯食えるか食えないかのラインがプロって結構一般的な考え方だと思うけどね。ぶっちゃけ。なんか反論はあんまりないと思うけど。皮みたいなのはネックレスの。ネックレス、俺のネックレスはこんな感じ。引きで見るとこういう感じだ。こういう感じ。
裏は裏は金属。こんな感じです。ネックレスいいよね。どう？つかさ。つかすちゃん。どう？そんなに悪くないと思ってるけど。そのバージョンのブレスレットなんかチャラチャラつけんの嫌じゃね？ブレスレットにどうなんだろうね。なんかめんどくさそうだけどな。あれ？この三浦雄星って人、有名なホストじゃない？ちょっと待って、ちょっと待って。お、ワドツー、仕事サボるさんいらっしゃい。ちょっと待って、このさ、三浦雄星ってふわっち今さ、おすすめ1位になってる人って有名なホストだよね。歌舞伎でナンバーワンになってた人じゃないの？これ。違う？雄星ってホストでめちゃめちゃ有名な人じゃない？これ。俺ホスト業界詳しくないけど歌舞伎町で名前聞いたことあるよ。雄星って有名だよね。この人イケメンだな。おい、そうだよね、有名だよねこの人。じゃあのホスト業界で有名な人だよねこれ。あ、全然謝んないで。だよね、ツイキャスとかで有名じゃなくてホスト業界で有名だよねこの人。ふわっち来たんだ、いいね、いいじゃんいいじゃん。有望株が増えてきてるな、有望株が。超やり手のホストでしょこの人。うん、みなちゃん行ってらっしゃい。俺もあと30分ぐらいで向かうよ、準備する。へえ、ふわっち盛り上がるね、いいね。どんどん優秀な人来てほしいよね。実力のある人どんどん来てほしい。俺歌舞伎で店やってたから、歌舞伎でバーやってたからさ、やっぱ噂聞くよ。名前聞いたことあるもん、雄星さん、雄星さんって。これ歌舞伎の人じゃないのかな、なんか店見たら渋谷って書いてあったけど、うん、前歌舞伎でやってたんじゃないのかな。ホスト系嫌いなんだ。え、でもさ、こんなイケメンに接客してくれるんだったらさ、俺だったら金払ってみようかなと思うけどね、うん、ちょっと待って、みなちゃん仕事へ向かってますってコメント打ってるじゃん。みなちゃん、仕事へ向かってますってコメント打ってるけど、こっちでおはようって打ってるからね。ちょっと待って、ゆうせいくんの方でおはようって打ってる。うん。仕事向かってねえじゃん。うん。おはようって言っちゃってる。バレてるから。うん。男性リスナーも多いんだ。うん。バレてるよ、みなさん。仕事行ってない。ゆうせいくんのとこ行っちゃったんだ。残念だわ。笑うよね。うん。負けたわ。びっくりしたわ、今。仕事行ってくるねーって言って、行ってらっしゃいって言ったら、ゆうせいくんの方見てたら、おはようって言ってたから。ありゃまあだよね。うん、
やばいね、これ。うん、イケメンに持ってかれたよ、リスナー。イケメンに取られたわ。へこむわ。仕事だったんだ、ゆうせいくんの放送見るのって。面白いよね。めっちゃ笑うよね。爆笑だよ、ほんとに。悲しいとき、リスナーに嘘つかれたとき、しょうがないよね、イケメンだからね。でもまあ顔整ってるよな。まあでもね、俺はね、やっぱね、アイラを押したいよ。アイラはこのホストたちに負けてほしくないよ。北海道が、札幌が生んだアイラを、ぜひよろしくみんな。札幌が生んだイケメン、アイラをどうぞよろしく。やっぱね、ホストとね、配信者は二足のわらじは良くないですよ。ネット上でホストごっこをやるっていうのがいいんですよ。僕、マー君のお店で働いてた人ですか？僕、マー君のお店で働いてないんですよ、僕。あの顔好きじゃないんだ。僕は働いてません。はい。アイラ知らないんだ。アイラ別に面白いよ。うん、アイラ札幌だよ。ホスト嫌いなんだ。まあ、女騙して。女騙して食ってく商売だからな、ホストっつのは。俺はね、ホスト憧れないけど、ジゴロは憧れる。ジゴロになりたい。金持ってるマダムたちを抱きたい。金持ってるマダムたちを抱いていきたい。アイラ札幌じゃなかったっけ？アイラ話面白い。生主古いし長いもん、アイラは。神戸に行けばマダムたくさんいる。マジか。よし、やるか。あー、昨日大丈夫でしたよ。ブルさんすいません。あんたたち行くわよ。ケビー。話うまいよ。アイラはね、あとね、意外と男気系だからいいね。女にコピー売らないし。色気を売ってない。客観的な言動には見せられる。惹かれる。アイラ面白いよね。アイラはなんか昔から俺もホスト系のやつと気が合わないんだけど。アイラは結構なんか昔から気が合うね。初めてトツかけた時から、なんか、普通に、なんか、あ、気が合うな、っていう。今でも仲いいよ。めっちゃ仲いい。YouTube からな流れで知らないことも多くてすいません。しばらく潜りにしてますね。あ、全然潜ってなくてもいいよ。普通に気になることは聞けばいいんじゃないかな。それが生放送の醍醐味だし。
全然全然。なんか枠閉じたの、枠閉じたんじゃなくてなんか加点落ちちゃったんですよね。多分延長設定してなかったのかな。バツッと切れちゃったんだよね。あー関節が痛えな、おい。関節が痛えよ。コメントするの楽しいよね。うん、てか、まあ、コメントするのが醍醐味だからね。お仕事頑張ってきます。嘘つけ！嘘つけ！全部わかってんだぞ、みなちゃん。仕事頑張ってね。いってらっしゃい。まだ言い張るか。まだ言い張るか。いってらっしゃい。仕事頑張ってね。みなちゃんバレてっから。みなちゃんバレてっから。頑張ってね。いってらっしゃい。ゆうせいくんところでおはようって言ってたのバレてるから。行ってくるわ。行ってらっしゃい。うん。うん、全部お見通しだから、うん。新しいフォロワーさん紹介します。新しいフォロワーさん、ポンサイ屋さんフォローありがとう。うん。ほんまに仕事やで、ね、今からは。わかってるよ。わかってるよ。ちょっといじっただけよ。うん。いってら。うん。お見通し。やな。お見通しだよ。いってらっしゃい。うん。そう。ふわっちの配信者全部のコメントを網羅してるから、実は。うん。マルチウィンドウで。それでもやったら面白いよね。面白い？ありがとう。うん。初見です。ヒーセさんいらっしゃい。初見さん楽しんでってください。面白かったらフォローしてください。うん、バーガープレゼントありがとう。おはよう。ミキちゃんおはよう。夕方配信はするかどうかわかんないね。やっぱ体調悪いから。うん。でもね、今日と明日仕事行ったら、3連休なんだよ。だからまあ、今日はやらないかもな。わかんないな。うん。23、24、25って休みで、また2日行ったら7連休だね。年末入りますよ。言って欲しかったんでしょ？いや、最近ね、常連がね、初見ですっていうね、めんどくさいくだりをやり始めたから、いや、もう構って欲しいんだなっていうのが、もう痛いんだよ、俺としては。初見ですって、いや、初見じゃないじゃん、ヒーセじゃんって言われたいんだよ、多分。そこをあえて、あ、初見さんいらっしゃいっていう、塩対応をするっていう。お前のことなんか知らないよアピールをすることによって、こう、リスナーがどんな反応をするのか。そう、ちょっと傷つけたくなる。お前が初見ですって言うならこっちも初見として対応してやるわ。わかってるよ。ヒーセはだって、なんだっけな、昔、なんだっけ、ヤギのサムネかなんかじゃなかった？ヒーセ。ヤギのサムネかなんか使ってなかったっけ？ワドさんは、ユバーバしかコメントしない？ワドさんは、私はワドさんとユバーバしかコメントしない。他もぐり。うん、また来てね。クリスマスノンタンと過ごせるの？ノンタンだってニートだもん。ファイナルニートだから。うん、ノンタンが俺に会いたい時はずっといるじゃん。うん、初見です。あ、初見さんいらっしゃい。楽しんでってください。面白かったらでいいんでフォローしてってください。よろしくお願いします。うん、これが使用対応だよ。咳止まらない。気管支になってるね、多分。なってる、もう。気管が痛いもん。何度でもやるよ、俺。うん、そう来るなら何度でもやるよ、俺。うん。うん、だってめんどくさいもん。だって初見ですの下りなんか、関西人のノリじゃん、これって。めんどくさい、俺。関東人だから。
用意しなくて大丈夫。ね、9時半、まあ9時、10時ぐらいに家出れば間に合うから、9時半頃に枠切って、それでいいや。うん、俺も体調悪い、マジだ。なんかね、インフルエンザではないんだけど、やっぱ体調悪いよね。うん、ちょっと悪い。あ、神社クッキーありがとう。あざーす、朝から。すいません、朝から。神社クッキーありがとう。なかなか3倍出ない神社クッキー。昨日さ、仕事サボるさんがさ、クッキー3倍っていうの出んの、限定アイテム。な、確率で3倍出るんだけど、だいたい15回に1回ぐらい出るよって話してたら、50回やったのに1個しか出なくて。クッキーザイス、クッキーザイス。で、ずっと悔しいからずっとクッキー投げまくってて、出ない出ないって言ってたんだよ。クッキーが全然出ないよ、3倍つって。そしたらベル出まくったんだよね。ベルで3発れ、なんかボンボンボンって3発連続で出て。今日温泉行くから準備するから落ちるね。おい、行ってらっしゃい。ゆっくりね、楽しんでってね。また3倍出ないな。設定辛くされてるでしょ、これ。設定激辛だね。クッキーは出にくいのかな。クッキーザイス。お、クッキーありがとう、クミタ。クッキーザイス。私は去年気管支炎と、扁桃腺炎のダブルで腫れすぎて入院免れたけど点滴しまくられた。あー、きついね。タバコ悪いに決まってるじゃん。体に悪いよ。体に悪いの吸いたいんだもん。クッキー出ねえな、3倍。設定辛いな。これさ、でもさ、3倍とか出るけどさ、ぶっちゃけな話、こんだけクッキーばらまかれてんだから不利じゃんな、俺な。3倍に出る。出るやつラッキーじゃん。それでさ、デイリーランキングとか取られても悔しいんだけど俺。あ、しかも知ってる？マンスリーランキングっていくらもらえるか知ってる？みんな。1ヶ月に1回表彰されるじゃん。マンスリーランキングいくら出るか結構びっくりするよ。マンスリーね、ランキングポイント発表されました。ね、マンスリーランキング1位っていくらもらえると思う？マンスリーランキング1位っていくらもらえるか知ってる？みんな。知ってる人。予想でいいからいくらぐらいもらえるか書いてみて。マンスリーランキング月間1位取ると20。みんな書いてみて予想。マンスリーランキング10万。20万知ってんのかみんな。なんだよ、みんな知ってんじゃん。お、3倍出た、おめでとう。おめでとう。そう、20万出るんだよ。でかくない？で、2位の人は10万。3位が5万。4位が3万。すごいよね。出たね、出たね。神社、ありがとう。でもさ、マンスリーさ、1位でさ、20万ってさ、課金額多分300万とかいくレベルでしょ。あ、また出たね。ありがとうございます。そうだよ。マンスリーランキングって、12月は、1位の人20万円、2位の人10万円。で、俺30位なんだよ、大体。30位1000円だよ。おかしくないこれ。こっちを減らせよ、もっと。1位を5万円ぐらいにして、30位にも1万円ぐらい配れよって思わないこれ。俺1000円しかもらえないんだよ。だいたいマンスリー30位から40位の間な、俺。一回1位取ってみてえな。だから俺5月狙ってんだよね。5月誕生日だから。誕生日、なんかバースデー限定アイテムとかあるじゃん。はい。1位ちょっと5月狙ってみようかなと思って。サンタ信じてた。何歳まで？え、俺31歳だけど信じてるよ。サンタさん。っていうのも、これもまた不思議な体験なんだけど、不思議な体験なのか、素敵な体験なのかわかんないんだけど、今39位か。今俺39位なの？そんな低いの俺。今月やばいな。今月そんな低いの俺。まずか。ちょっとへっ。こむな。ちょっと待って。マンスリー。あ、ほんとだ、39位だ。
え、竹本に負けてんの俺。ちょっと待って、丸亀の竹本に負けてんの。まあ、香川さんに負けてんのはなんとなくわかるけど、竹本に負けてんのはちょっとやだな。竹本に負けてんだ。ちょっと悔しいな。うん。あのね、子供の頃、クリスマスの夜に、外からベルの音が聞こえた。おさんばいクッキーありがとう。ソルタン、はじめまして。面白かったら、フォローしてってください。コメントありがとう。初見さんいらっしゃい。楽しんでってください。おお、3倍 !3 倍出た出た !2 連チャンすげえ !3 倍出た !2 連チャン出たもん !3 倍だから。風船プレゼントありがとう。あのね、トナカイの音が聞こえたんだよ。リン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 って。だからサンタさんいると思ってるよ。王子に月100万以上稼いでた。すげえな。今月のトップいくらだろう。マンスリー。うわぁ、ゆうちゃんっていう人300万稼いでるわ。300万こんなトップ取れるわけねえじゃん。ベルプレゼントありがとう。ベルありがとうございます。あざます。ベルラッシュありがとう。あざーす。頭痛いな。クッキーありがとう、みさきちゃん。ありがとうございます。出ないね。今度ベルが辛くなったね、確率ね。ベル、いっぱい出たのにね、さっきね。3発ぐらいバンバンバンって出たのに。今度ベル辛くしたんだね。設定いじってるでしょ、これ。多分。運営も。おい、ワドのところで今コメントいっぱい来てるやつって。アイテムワドのところいっぱい来てるから、お前確率ちょっと下げろつって。仕事サボるさんが今いるから、つって。胃腸炎も流行ってんだ。神社クッキーありがとう。多分今設定いじられてるよ。和道の放送にアイテム投げられてるから。設定辛くしてんだよ。設定を。新しいフォロワーさん紹介します。新しいフォロワーさん、ソナタンフォローありがとう。やっぱりクッキー推しなのかもしれないね。今の時間帯は。ベルありがとうございます。ベルアザース。遠隔だよ、遠隔。でもパチンコ屋絶対遠隔やってるからね。遠隔三昧だよ、遠隔三昧。なんかさ、みんなの地元でさ、なんかおすすめのスポットとかピックアップしといてよ、旅配信するとき。ここはと絶対行った方がいいよっていう隠れスポット。ほら、ネットとかであんまおすすめされてないスポットって隠れスポットいっぱいあるじゃん。ベルほんと3倍出ねえな。ギャンブルは昔よくやってたよ。パチンカスだったね、ほんとに。超パチンカスだった。ベルプレゼントありがとう。ベル出ねえ。ベル全然出ねえじゃん。これ絶対おかしいでしょ。さっきだって3発に1回ぐらい出てたもん。津山30人殺しの現場。あー、めちゃめちゃ有名なところか。まだ残ってんの？残ってんの？まだ。仕事サボるさん、アイテムやばいでしょ。これベルって結構高いアイテムだよ。ベルって1個600円すん、1個300円すんの。おもんないとか言う。運営に文句言おう、運営に。ちょっと確率がおかしいっつって。うん。ノンタンは、いや、多分今日はね、また解放するって言ってたから、見てるだけで楽しい。ありがとう、ソラタン。うん。尾崎、角田、道、美代子の家。天ヶ崎か、天ヶ崎。え、密かに密かれのところだっけ、食費浮かす食費浮かして和道に貢ぐって面白いよね。うん。パチンコね、貧乏だからね、俺今ね。やりたいよね。パチンコ配信とか超やりたいもん。うん、バジリスク3万枚出したクリスマスプレゼント。お、サブアカ復活さんいらっしゃい。なんだろう。何が来るんだろう、プレゼント。まだあるよ。お墓を見てみると亡くなった人が、みんな一緒いろいろ考えさせられる。はー。
あー、まあそうだよな。うん、すごい高い食費だな。ありがとう。仕事サボるさん、ありがとう。ウケるわ。パチンコ配信で配信許可いるの？俺はやるよ。自分にクリスマスプレゼント。まあ、そうか。あ、おー。そっか。ハートプレゼントありがとう。ハートありがとう。ありがとうございます。自分にクリスマスプレゼント。3万枚っていくらだ？3万枚ってすごいよな。1万枚で？え？ 3 万枚って出んの今。え？ 1 万枚で20万だよね。60万も出る機会あんの？ありがとう。ハートプレゼントありがとう。みんなが食費食えなくなっちゃうじゃん。飯食えなくなっちゃうじゃん。ありがとう。ありがとう。うん、最高いくら買ったことは26万発かな、パチンコ。パチンコ26万発だから、いくらだ？26万発っていい？え？ 26 万発で、26万発も出ねえか？ん？ん？パチンコなんだっけ？26万円分出たから、6万発か。6死24だから。6万5千発だ。6万5千発。うん。パチンコ楽しいよね。あれ絶対おかしくなるよ。人生狂うよ、あれ。うん、昔の台で6万発出たことあるパチンコで。もう壊れたかと思ったよね。もう疲れた、後半。もうなんか10万円以上稼ぐ、8万円以上稼ぐともうだるいっつって。もう腕が痛いみたいな。おしっこ行きたいみたいな。誰かこの台止めてみたいな。壊れたよ、壊れたかのように出るよね。何？ 3 万発って今出る台あんの？何で出た？ミリオンゴッドかな？なんだろう、そんなに出んだ今スロットって。すげえな。スロットで出たことあんのどれくらいかな。1万枚は何回かあるな。でも2万枚は聞いたことないな。うん、2万枚はないな。1万6000連発とかだな俺らの世代は。うん、北斗の拳とか吉宗とかだね、世代的には。すげえ出るんだな。でもあれじゃないの？今って ART とかじゃないの？ずーっとだるいリプレイじゃないの？当たりすぎると壊れてると思うよね、ほんとにね。バカなんじゃないのって。どうしたこれってなるよね。うん、ずーっとプレミア演出なの。プレミア演出3周ぐらいすると疲れてくるよね。でも俺はカジノ法案が、クッキーありがとう。カジノ法案が通ったら俺めちゃめちゃ駆け引き得意なの。ブラックジャックとかバカラとかやりたいの。配信で。めちゃめちゃ勝負強いから。特にポーカーなんかめちゃめちゃ強いよ俺。俺の異名詐欺師じゃん。ポーカーなんかやらせたらめちゃめちゃ強いから。神社クッキーありがとう。あざーす。今のパチスロで ART 機種では勝てない。だって、俺が知ってるのって ART っていうのが出て、4号機が規制入って ART になって、で、それでやらなくなったんだもん。なんだっけ、2016だっけ？なんかあった？ 20なんとかみたいなあんじゃん。潜水艦でずっとやってるみたいな。神社クッキーありがとう。なんかずーっと潜伏してズバーンって上がる。なんかそういうやつが流行ってた。3万枚ってすごいよね。60万だもんね。60万かよ。やば。超熱いじゃん。いいね。海外行けば。プレミアそんなに出たらプレミア感なくなる。全然ないよね。カオルくんがずっと出るみたいな。すげえな。BC2000 だっけ？そんなやつだよね、確か。それで、なんか、スロットがダメになったっていう印象がある。今何が流行りなの？今、ART じゃないのかな？全然わかんねえわ。パチンコだぁ。パチンカスに戻りてぇなぁ。だから、仕事でさ、出ないね。3倍出ないね。
でも、北斗か。あ、北斗まだあるんだ。まあ、まだあるのか、後継機が。一番ハマったのは、クランキーコンドル。あ、わかんないわ。クランキーコンドル。でも、日本のね、パチンコとかスロットは中毒性あるよな、本当にな。あれはダメになる。よね。人間をダメにするよね。本当に出ねえな。本当に出ねえな、今日。3倍。クッキーだってもう100枚いくよ。本当に出ないね。北斗、花の刑事、海。あー、まあ、定番だね。変わってないんだ。北斗。北斗って、パチンコも北斗？花の刑事と海って、あれじゃないの？あの、パチンコのイメージだけど、北斗もあるんだ。新しいフォロワーさん、顔文字さんフォローありがとう。アイスの顔文字さんフォローありがとう。お、3倍出た、おめでとう。3倍出た。おめでとう。ジャグラー俺ダメなんだよ。ジャグラー嫌いなの。もう疲れる。ずーっとなんかボタン押してる作業じゃん。もう本当に鬱になる、あれは。北斗両方人気なんだ。俺はダメ。あと5分で終わりにします。あと5分で終わりにします。ジャグラーよりも、昔あったのが、あの、オキスロのメダル、でっかいメダルあるじゃん。あれで、プレイボーイっていうやつがあったんだけど、それがめちゃめちゃ面白かったの。要はジャグラーと一緒で、あの、いきなり、ペカってランプが光るタイプなんだけど、そう、プレイボーイのすごいところは、めちゃめちゃでかい音で低音でボコっていうの。バフっていうの。すっげえびっくりすんの。いきなりジャララ、ズンってやったらバフっていうの。うおーっつって。毎回なるの。その、おおーが楽しいの。うおーって。なんかもうね、レバー押すたびとかボタン外すたびビクビクしながらやんの。それ楽しかったね。北斗転生で2万枚出した。はぁ。いいね。俺なんかでも今年宝くじ当たりそうな気がすんだよな。買おうかな。年末ジャンボってまだ売ってる？なんかね、今年ね、1億円ぐらい当たりそうな気がすんだよ、俺。マジな話すると。1億円ぐらいマジで当たるんじゃないかと思ってんだよ。買おうかな。いや、俺競馬やったことない。競馬やったことない、一回も。うん、競馬の楽しさがよくわかんないんだよな。競馬面白い？でも配信者で競馬ハマってる人いっぱいいるもんね。なんかヨッサンがすごいでしょ？ヨッサンが。めちゃめちゃ当ててるよね。なんかでっかいやつ。競馬面白いのかな。一応買うんだ。競馬面白いんだ。やってみようかな。あ、ゆらさんいらっしゃい、ワード2。うん、まあでもギャンブルは面白いよな。ギャンブルは面白いよ。金かけてんのも熱くなるに決まってるじゃん。うん。絶対面白いよ。俺だけどギャンブルに一番向いてるのは格闘技だと思うんだけど。なんかさ、サッカーとかがギャンブル OK じゃん、今。トトくじとかで。だったらもうシンプルじゃん、ボクシングとかって。ボクシングでやったら一番熱くなんない？もう、一対一じゃん。どっちが勝つかっていう勝負じゃん。30分間、うわー応援しない？俺、絶対いいと思うんだよね。キックボクシングとか K1 とか格闘技系。なんでやらないんだろう。どう思う？ボクシング、ギャンブルあり。絶対興奮しない？危ないのかな、やっぱ。客が暴徒化すんのかな。じゃあ皆さんお疲れ様でいす。仕事に行ってきまーす。ありがとね、朝から。客層熱くなるだろうね。やからばっかりになるだろうね。めちゃめちゃやかるだろうな。
みんなありがとう。すいませんね、長時間配信見てくれて。1000人超えたね、累計来場。朝から100人超えてるし。ありがとう。うん、お疲れ。また、明日かな？どうだろう？帰ってきたら放送するかちょっとわかんないわ。仕事頑張るよ。うん、ハートプレゼントありがとう。お疲れ。仕事サボるさんありがとう。みさきちゃんありがとう。じゃあ皆さんお疲れ様です。なおちゃんありがとうね。おつです。バイバイ。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前。バッドボタン押してんねん、もう。